もとより殺さず温存なんざ向いて。氷、氷ね。強いだろ、お前。草原の使い手ダビー。俺もちょっとは強くなったかな。わかるようになってきた。こんなごついなりで気配も見せずに。なぜすぐに炎を出さない。おいおい、どうやら知らねえな。仕方ねえ、教えてやるよ。氷は溶けちまう。それは大変だ。僕は氷を操る。最高指導者が僕を強くしてくれた。生半可の炎で氷が溶けると思うのよ。素敵な人生歩んだな。かわいそうに。ダビはそばにいる。死柄木とスピナーは一緒だった。トワイスはさっきまでいたのに。異性と状況が合ってねえな。余裕があんならこっちヘルプ。情が薄くねえか。そいつらに頼めっつってんの。トワイスダッチャッタダイ。この町、氷が特産か。氷を操ると言ったはずだが、僕は氷の温度も操れる。水は僕の手足となり凝固する。ああ、なるほどね。穴からやれよな。イラつくぜ。異能の強さが社会的地位に直結する。生きることそのもの。そりゃ悲しいな。異能の強さ以外に性の価値はない。死ね。お前の体さっきから焦げ臭いんだよ。そのただれて剥がれ落ちそうな皮膚、己の炎に身を焼かれるから。お前長く戦えないんだろ。この広域攻撃、あいつだけ規格外すぎる。ずるいことを考えるからじゃ、オールフォーワンに悪い。マキア、その光景。珍しく早起きしやがって。氷野郎、もう少しで燃やしてやれたのに。ごめんなさい、あなたを心配してしまうなんて。